Oh
知ってるよ、その言葉が言えたのなら、どんなにも強い子だろう。だけど言えないよ、自分の気持ちには決して嘘はつけないから。少しこのまま、ああずっと君を見ていたいや、もう後戻りできないさ、日あたばかりも会いたい、君も一緒か。私たち北九州のご当地アイドルグループ愛と夢を届けます。アイドリームチームドリームです。よろしくお願いします。まずは自己紹介からさせてください。中学2年生14歳赤色担当桑崎椿です。よろしくお願いします。イエーイ。はい、中学3年生14歳ベミピンク色担当の八代ここみです。よろしくお願いします。イエーイ。次はのぞみ。はい、いちごとドフィーフレンズが大好き小学6年生12歳サバイアブル色担当星野のぞみです。よろしくお願いします。イエーイ。次はルナ。はい、猫が大好きな小学6年生12歳フルーツオレンジ色担当の猫春菜です。よろしくお願いします。イエーイ。次はアイタ。はい、小学6年生11歳、黒色担当みたらし団子が大好きな倉本愛香です。よろしくお願いいたします。イエーイ。
ユリア。小学4年生10歳。グレーピール担当のトハリエです。よろしくお願いします。イエーイ。今日はチャチャタウンさんでチームドリームは初めてライブさせていただきました。皆さんどうでしたか？ありがとうございます。はい、じゃあ名前と顔を覚えて書いてもらったら嬉しいです。はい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 、はいはい、実はこの髪の毛を椿にやってもらいました。イエーイ、めっちゃ上手。のぞみとルナとアイカとリリアはやりました。イエーイ。私だけやられてないので不仲です。違います。不仲不仲仲いいね、うん、じゃあ次はラチームラブの人にお姉ちゃんに変わります。バイバイ。皆さん、はい、今日寒い中ありがとうございます。ありがとうございます。そんなそう。はい、これから盛り上がっていきましょう。次の曲聴いてください。
それでは初めに自己紹介からさせてください。はい、水色担当まゆんこと東原まゆです。よろしくお願いします。イエーイ。いやー、ゆこ。はい、高校2年生で7歳、ピンクの担当大吾です。よろしくお願いします。イエーイ。次はエイミ。はい、高校2年生17歳、ラベンダー色担当の浅倉エイミです。よろしくお願いします。イエーイ。次はマリン。はい、高校3年生、白色担当の山中森です。よろしくお願いします。イエーイ。はい、それではドリームの子たちも来てください。多いな。今日何人？今日は10人です。今日10人。今日ラブが4人とドリームが6人で10人です。わー、いいね。カラフルじゃないですか。はい、そう、皆さん見てもらったら分かると思うんですけど、チームドリーム、ドリームの子たちがカラー T シャツができました。イエーイ。はい、お披露目会として。そうなんですよ。はい、今日は日和とハノンがお休みなんですけれども、また12人揃ってカラーティー、みんなでね、はい、お披露目できたらいいなと思います。はい、本日はね、今日寒い中皆さん本当に来てくれてありがとうございます。ぜひ2部も14時からあるので、皆さん暖かい格好してぜひ見てください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは一部の締めの言葉はリリアさん、お願いします。リリアさん、今日も皆さんにアイテム届けられましたか？ありがとう。ありがとうございます。これからも皆さんにアイテムを届けられるように頑張ります。以上、アイドリームでした。ありがとうございました。バイバイ。バイバイ。はい、ありがとうございました。ね、寒い中、本当、めっちゃ寒いでしょ。ね、じっとしとくのが一番寒いと思いますんで。